と思ったから。これいってくれ。よっ。きれいな。松ぼっくりも持ってこなかった。落ちてないか。これにつくのかな。ここにつくの。高台だけでやったことないんだけど。大丈夫かな。そうかな。これね。結構つくね。すごい、魚すごい。当たり前か。スプーンでいいかな。モス。ちょっと日陰に移ります。日差しから逃げています。日差しが私を追ってくるわ。ほらほら。プルプルプル。食べ物で遊んではいけませんよ。結構ボリュームあって、もうあんまり量食べれないからね。もうそうしました。
帰ります。